広島カープ塾始めます。今日はですね、田中康介選手、まあ久しぶりじゃないですかね、はい、ある意味何の問題もないキャンプ選ばれた。そうですね、その通りですね。で、4番でございます。まず去年の田中康介選手、まあ、塾長の方からもですね、まあ、非常にこう喜ばしい感じで、あのどうした田中康介ということを塾長からおっしゃっていただいて、まあ、背負うものをね、外したことが良かったんじゃないかっていうことがあってですね、で、あの去年非常に結果を出したということですね。で、キャンプの方もね、ベテランの松山浩平選手もそうですし、竜平選手もそうですし、菊池、涼介選手とかですね、会津翼選手とかと一緒に、田中康介選手も、キャンプ一軍選ばれてます。はい。まあそういった状況ですけど、塾長の方はどのように考えでしょうか。そうですね。はい。新井監督にしてみると、まあ当然この1、2軍のキャンプは、まあ基本はフラットですと。はい、おっしゃってましたね。で、入れ替えも激しくやりますと。はい。あ、まあ、激しいというか、まあ、実際はわかりませんけれども、まあ、とにかく見てやっていきますと、全選手を、まあ、多分、新井監督にしてみたら、全選手を見たいですという意味でのフラット。で、表現だと思うんですけれども、今回ね、田中康介一軍に入れてるのは、やっぱり、田中が内野にいないと閉まらないんだろうなと。ああ、まあそうでしょうね。それはありますね。菊池がどうしても、まあ、当然ポジショニングがね、菊池、まあ、このポジショニングのこと、まあ、コミュニケーションよりもポジショニングの位置の問題だと思うんですが、ライトが前なんですよ。そうですよ。これね、ピッチャーにアドバイスする距離としてはかなり遠い、まあ、ライトがアドバイスする位置まで後ろにいます。はい、もう芝に足が入ってますもんね。まあ、基本的にライトがピッチャーにアドバイスする位置に守、まあ、ライトの前進守備の位置にいますので、そうですね。これはちょっとできないんですね、ポジショニング上、なかなかと。そうですね。で、これ、やっぱり田中を入れてるのは、小僧の矢野に対して、アドバイ、要はピッチャーへの、はい、このコミュニケーションの取り方を教えるのに、田中じゃないとダメなんですよね。その田中のサード、ショート、セカンド、ファースト動向ではなくて、田中がいて何をするかどうかの動作を、小僧の矢野は見なきゃいけないよと。間合いとか、間合いの取り方とかですか。ピッチャーに対する。これ、キャンプでの、要は、キャンプは、当然、試合形式は、やります。まあ、当然、早めにやったら、まあ、カーブもそうだ。最近、準球団も、キャンプ4、5日目から、実戦形式の、趣味練習はします。けれども、私は思ってるのは、そうじゃなくて、普段の練習からの所作の声のかけ方が、実際の試合の声のかけ方につながるんですよ。ってことを、矢野と小園は分かってるんですかと。そうですね。そうですよね。急にできるわけじゃないですね。コミュニケーションが、要は田中に関して言えば、まあ当然、東海と相模、
はい、で、まあ、絶対的には小山の大将、菅野の下でショートやってたわけですから、ねはい、声をかけたら怒られるピッチャーがいるわけですね。そうですね。はい、ある意味は。ある意味、邪魔すんなというところ。高校、大学と。はい、そうですね。で、その上で、逆に言うと、フォローしなきゃいけない控え投手が、だから菅野が全試合放ってないわけですよ。そうそうですね。高校、大学って言ったって。はい、そうですね。控えはいたわけですから。2番手、3番手がいない。でも、競合すぎるから、東海大相模の菅野の後だって2番手、3番手はいるし、大学は1人で菅野が1回から9回まで全試合放ってないわけ。そうそう。大学にはそうですよね。変えてきますもんね、結構ね。大学はそうはいたって投げれませんから。そうですね。2番手、3番手、4番手ぐらいで、まあ、プロに行くか、社会人に行くかっていう。はい、そうですね。中で田中が声のかけ方を学んでるんですね。はい、あとで社会人も行ってますと。はい、そうですね。これを練習、まあ今回で言うとキャンプとかね。はい、まあ、まあ2023年から一緒にやってるとは思うので、はい、小園と矢野に、ピッチャーとのコミュニケーションは、もうキャンプからもあるんだよと。ああ、なるほどね。その他の野手も含めてだけど、一番ピッチャーの先発、中継ぎ、リリーフも含めて、コミュニケーションって、急にマウンドに声かけていけばいい話じゃないよと。まあ、そうですよね。その通りでしょうね。急なコミュニケーションってちょっと、される方も困るでしょうしね。する方も間合いが取れないですからね。なので、菊池にはできないんですね。ああ、やってないから。で、新井監督にしてみると、ね、今そこの役割は、まあ、過去で言うと、実は正田より高橋由彦の方がマウンド行ってたりね。ああ、はい。野村健次郎がマウンドに行って、翔太の方が行ってない。まあ当然、尾形は外野行っちゃったり、はい、当然、東出とか木村拓哉で言うと、東出セカンド行って木村拓哉翔太。そう、カープは主にショートがマウンドに行く。ああ、なるほど。ケースが多、そう決まってるわけではないんですが、うん、オーディショニング上、ショートの方が前寄りに守り、セカンドが後ろ寄りに守る傾向があるのが、カープの、まあ、球場の特質もあるとは思うんですね、土のグラウンドっていう。なるほど。で、まあ当然ファースト、サードが外国人っていうカープの。はい。そうですね。まあもしくはちょっと控えで打力が弱いっていう、なかなかそのスタメンが取れない人たちが、まあサード、ファーストをやるケース。はい。そうですね。まあ、要はもしくは小山の大将ですね。荒井監督、栗原健太とか。はい、4番を張るから、その、ピッチャーよりも打点を取ることでチームに貢献する人が1、3塁。まあ、木村選手等々も含めて、やりますので、基本はショートの役割なんですね。マウンドに、要はピッチャーをなだめるとか、声をかけるとか、間合いを取る。だこれを、その、小園と矢野ですね。主に今のカーブ。まあ、ニラ沢もショートもほぼ、よりもセカンドが多くなりましたので。セカンドファーストですかね。ニラ沢ですね。右側になりましたし、堂林だってもうほとんどファースト外野。そうですね。
むしろ嫌なのが増えてきてますね。なので、これは私は、田中康介を今回選んでるのは、矢野と小園に、キャンプから、ピッチャーとのコミュニケーションの取り方は、そうなんだよ、見てほしいと思うんですね。これは生きた見本、田中康介3連覇もね、かいくぐってますからね。やっぱ大きいですよね。これをやってほしいと思うんですよ。で、当然、相澤に関しては、当然、坂倉の指導役をせざるを得ない。ですし、ね、まあ、菊池に関しては、当然、全体を見てもらって、チームリーダーとして、張ってほしい。まあ、当然、これは、秋山がね、張るにしても、生え抜きではないので、うん、秋山は秋山でやってもらうとなると、菊池がメインなんですよね、カーブ。まあ、主軸、内野、外野を含めたチームがあって、これを菊池が担うということは、その、田中は補佐を去る側に、はい。やってもらって、なおかつ、相手は、やっぱり小園矢野に、勝手にマウンドに行っていいわけではないよと。その、キャンプから始まってるんだと。キャンプでいろんな声かけとか、いろんなピッチャーの特徴とか、うん、性格とかね、こういうところはマウンドに行った方がいいとか、こういうところは逆に言うと何も言わないで、ほったらかした方がよくて、うん、内野じゃなくてキャッチャーだろうとかね。そうですね。これが田中の、本当は新井監督は田中は二軍だったと思うんですよ。なんか二軍でそれを見て、一軍はこうなんだと、はい。だからお前ら一軍に行かなきゃいけない人を指導するのに田中が二軍の方がいい。そうですね。はい。そうですね。ですね。二軍の底上げでは、カープの要は、なんつうかな、2024年も、要は今、総合戦力で戦う。そうですね。ないと、優勝日本一が取れないんですね。オリックス、阪神がなんでか戦ったら、やっぱり、当然ヤクルトもそうですけれどもね、2連覇して、一回日本一、一回日本一逃した、等々も含めて、オリックスもそうですけれども、もう、総合力がある方が勝ってるのは事実。そうですね。それはもう、セパレートで言うともそうですね。数の数字で勝ったって言うんじゃなくて、結局、言い方悪いけど、37人ぐらいのメンバーがいた方が勝ってる。そうですね。1、2軍出してね。1、2軍合わせてね。それはピッチャーも野手も含めて。だから、これを見ると、2軍かどんどん1軍投げる感じですよね。上げるのに、田中が2軍の方が良かった。で、2軍の底上げに、このレベルじゃ1軍じゃダメだよっていう選手たちが、ディナサーを含めていっぱいいるんですけれども、それよりも、現状の矢野と小園を、もうもっと田中レベルに引き上げなきゃいけないんですね。ちょっと、塾長からすると、そのあたりはまだに、矢野選手といえどもね、まだ田中康介選手から見れば、ちょっと劣ると。要は、結局、アドバイスに行かなきゃいけないところで、なんでひよってんのって話なんです。なるほどね。ポジショニング上、菊池が、フラットの位置、前進守備というか、要は、フラットの位置の時は菊池がマウンドに行ってるのは事実あるんですよ。でも、現実、普通のポジショニングと言われる、オーソドックスのカープの守備位置になった時には、
まあ、ピンチにして、まあ、ランナー二塁、三塁にいて、いる、まあ、特に二塁にいるケースでも、ツーアウトとか、まあ、ワンアウトぐらい、ノーアウトでない限り、菊池はライトの前にいますので。そうですね。ああ、そういうことですね。そうすると行く選手、まあ、特に、まあ、当然、サード、まあ、今回は外国人、まあ、当然ファーストも外国人の可能性があると、はい、当然、まあ、末金がファーストだったり、まあ、当然サードはデビッドソンだったりすると役割はショート、小僧の矢野なんですよね、マウンドに。そうですよね、本当ですね、声かけはキャッチャー以外で言えばね、高倉以外で言えば、これを田中が違うんだと、はい、これはキャンプから始まってるんですよと。なるほど。はい、そういうことですね。これを新井監督は今回の田中の一軍抜擢は、その田中の状態の良さとかね、いろんなことはあると思うんですけれども、私は2軍の底上げのために田中2軍にいてもらうよりも、矢野小園がもう 1,2 段ステップアップするのに田中がぶつけとかなきゃいけないんだろうと。はい、今までね、ちょっと熟知、まあ、田中康介さんの守備とチームへの貢献の話をね、そこされていましたけれども、2023年の田中康介、その2022年、2年前と比較しても、例えばホームランは2022年は0本だったんですけども、6本になると。で、2023年の6本の中にも、去年は満塁ホームランとかね、かなりこう引っ張りで、こう打球の飛距離が伸びてる感じがするんです。そのあたりはどうですか、長打率。これはですね、明らかに怪我が治ったなって感じなんですね。怪我が治ったっていう言い方と、もう一つは、怪我が感知してない。はい。要するに、もはや、30盗塁1番田中康介相手をかき回す膝の状態と足ではないので、はい、走れませんと、はい、相手はかき回せませんと、私の足は、はい、そうですね。で、次にあることは、だからこの足ではかき回せないので、もうどっしりとした構えでもう振り切りますと。だから、叩きつけるゴロで内野安打は狙えないんですね、アウトなんです。なるほどね、でミートすることができるからゴロが打ててたんですが、それで、まあ、要はチームに貢献する内野安打だったり、要は、まあ、当然、内野安打の方が多かったんですが、出れたんですが、今、私の足では全部アウトなので、振り切りますと。もうミートした打球を確実に捉えますと。はい。そう。それぐらい膝の状態、足の状態はいいですと。はい。それを、まあ、2022年にやって、だ後半にだいぶ結果は出てたんですね。で、23年にはもう割り切って、もうゴロは打ちま、まあ、内野安打は打ちませんと。そうですね。もう完全にもう、まあ、どっちかというとパワーヒッターにこうどんな変わってる感じですか。まあ、要は振り切る打撃にしましたから、もう、要は引っ張れるようになったというよりかは、振り切るようにしたんだと思う。うん、まあ、当てて転がす、まあ、緩い打球であれば、田中選手は昔は内野安打でしたから、逆に言うと、緩い打球を打った方が良かった。
で、田中康介選手ってこう小柄でですね、1番バッターが足も速いもんで、左バッターなんで、ショートとかも持ってですね、そんなホームランを打たない、足が速い、そういうイメージがあるし、実際そうなんですけども、ホームラン、実は2桁、2年いってたりするんですね、2016年、18年。それ結構低いリバウンドだと。で、塾長がおっしゃるとおりですね、去年、盗塁、足見ると、盗塁を企画するんですね。これ8回あって、アウトなのが6回なんですよね。8のうち6アウトですから、まあ、チャレンジするのは構わないですけど、もう盗塁で何か書き回す選手じゃなくなってきてるんでしょうね。書き回せないんですね。ですよね。ところが、これ、長打の話で言うと、多分、二塁打の数で言うと、多分、2016年の3連覇ぐらいから、二塁打は多いはずなんです。そうですね。おっしゃるとおりですね。だから、はい、スタンドに届かないけれど、二塁打は打ってたはず。うん、だから、これを、まあ、ただ、あの時はまだ走力がありましたので、ゴロを転がして内野安打を打つことが、週に、まあ、出塁率のことを考えてもね、はい、空振りが多かったので、なかなか2ストライク後は三振が多かった選手なんですよね。フォアボールの数っていうのは、基本的に1-3とかからのフォアボール。はい、まあ、警戒しすぎて1-3にしてフォアボールがあって、2ストライク以降のフォアボールって田中ほとんどない。うん。そうです。なるほどね。呼ばれない選手と言える側なん、という私のイメージなんですね。で、これが足が使えないと。いや、内野安打がないので、もう、振り切って打ち切るってなったので、逆に言うと今までツーベースぐらいだった。まあ、半分ゴロで内野安打で出ようが、払拭されちゃったので。そうですね。要は今までツーベース、まあフェンスダイレクトの打球が、フェンス越えになってったはずなんです。そうですよね。この後相手になったピッチャーが、まあ田中康介も上位打線じゃなくて下位打線もしくは代打、途中出場って多いんですけども、ちょっと油断すると、一発あるかもしれないし、かといって勝負感もあり、経験値も豊かなんで、こう変えらせると面倒くさいバッターと厄介なんですよ。何かというと、何が厄介かというと、まあ、ランナーいないかったりね、はい、ランナー一塁ぐらいだと、まあ、当然思い切った打撃をするから、はい、まあ、ホームランも増えたし、ショートも増えた、増えてるんですが、一番はですね、その、先ほど言いましたように、ゴロを打つ能力がありますので、ランナー一塁の時に、ランナー進めるゴロが打てるんですね。ああ、そうですね。そうですよね。これ嫌ですよね。一発まで。だから、その一発があることを警戒。まあ、要は今振り切ってきますので、外野の方まで飛ぶような打球を打つようになったんですね。変身田中康介としては。それは走れないからなんですよ。走れないイメージェンをしたんですが、一方、カープのベンチで言うと、田中を使うメリットが大きいのは、空振りさえなければ、打った打球で転がす能力も持ってる。そうですよね。だから、それで内野安打、要は自分の足でゴロで内野安打で出塁する、出塁率を持って一番を勝ち取った選手だから。なかなかめんどくさいバッターですね、この相手側からすると。これが控えでいて、スタメンだとね、2割3、4分だし、スタメンだと、やっぱり、各チームのショート、サードに比べると、格落ちがするんですね。143で見たときに。ところが、
これが、はい、小園とか矢野とか、まあ当然、シャイナーとかね、はい、レイノルズとか、菊池、上本等々の、はい、この、全体のバランスの中に、田中が控えとか、まあ当然、ピッチャーとの相性で、田中スタメンで出た、時の3、40試合スタメンの田中ほど嫌なものはない。そうでしょうね。となると塾長から見ると今年のね、田中康介選手との趣味の貢献もありますけども、いわゆる一発とか打撃という部分ですね。そうですね、あのいやらしいところで田中を使われるっていうのは、これ相手チームで嫌なのは、右の堂林と左の田中が一番嫌なのは、めんどくさいところで出されるん、出せるんですね。そうですね。で、守備位置もどこでも大体動く。どこでも、まあ、サード、ファースト、外野ですね。まあ、田中はうまくいけばセカンドも使える状態。ですよねって。で、もっと言うと、まあ、先ほど弟子4の方が言ったように、まあ、盗塁機と数は悪いですけども、はいはい、エンドランでの3塁に行く率は田中が一番高い。ああ、打球判断がいいってことですね。打球判断いいですから、これが厄介なのは、その、要は、バリエーション攻撃をされちゃうんです。そうですよね。ああ、それもありますよ。だから、うん。要は、警戒はしなくていいですよ。盗塁アウトだから。だけど、相手バッターが、例えば、堂林とか、はい。その、小技ができる、まあ、小園とかね、野間とか、それで一塁ランナー田中だと、こんなめんどくさいことはないんですよ。盗塁はないけど、エンドランあるよね。そうですね。面倒ですね。エンドラン空振りでも田中走ってくるよねってなると、うん、思い切りのいいスタートは切ってくる選手。7番でも8番でもいいです。7番田中、例えばですね、7番田中、8番菊池さんもめんどくさいですね。逆でもいいんですけど。めんどくさいんですよ。これ、逆に言うと何でも、やられた記憶は残ってますので、彼ら二人の1、2番の時に散々やられた記憶を残ってる、ベンチ。はい、そうですね。まあ、キャッチャーがね、あの、記憶が残ってるとは思わないですね。中村雄平だったり、まあ、当然、怪我明けになるだろう。中日木下だったり、まあ大城あたりなんていうのは、主戦キャッチャーやってなかった時代の1、2番なんですが、相手ベンチが考えるんですね。そうですね。まあ、橋の海の選手とかやられてるかもしれないですね。やられてる側なので、だから、ね、これが、田中がそこにいるっていう、この、まあ、3、40試合、スタメンで1、2、まあ、1番とかね、7番、8番とかって起用される。もしくは、試合の終盤で、はい、これ、田中ダイソー、田中代打、次の打順が、堂林、菊池ぐらいになってくる。と、まあ、もしくは、小園でも、いいんですが、こうなってくると、相手ベンチも含めて嫌なんです。嫌ですよね。嫌だ、ね、と思います。すぐわかりますね、それはね。だから、ここが、その、田中がいるっていう大きさは、その、今、その、田中が143使える恐ろしさではなくて、はい、この3、40試合に田中が使える怖さ。そうですね。なんですよね。とこう、去年もそうですけど、戦力の厚みをね、田中康介選手ということで感じますね、カープは。そうなんですよ。だから結局、去年カープ2位になった
大きい原因に、はい、田中の復調って言われますけど、田中は復調、はい、まあ、田中選手自体は私的に言うと復調はしてないんですよ。だから走れてないんだから。内野安打も打ってないんだから。だから、田中が進化したというか、変わったんですよ。だって、長打が6本、ホームラン6本なら、全然、ガラッと変わった田中になってるわけ。今までと違いますね。で、ショートも守るところが、サードがメインの主戦場で、デビッドソンの代わりの守備固め、もしくは、まあ、田中の身長で言うと、ファーストイレギュラーな身長の高さなんですね。まあ、いろんな原因があるとはいえ、末金がいたり、まあ、当然、ニラサワとか、デビッドソンとか、まあ、当然、まあ、当然、打てなかった同等があるにしても、身長で言えば、マクグルーブがいたりね。そうですね。別に、その、身長で言うと、まあ、堂林だったり、身長で言うと別に、田中以外に使えるファーストの候補、まあ、松山もそうなんですが、いっぱいいるにもかかわらず、田中なんですよ。そうですよね。そういう意味でそうなりますよね。確かに、他もありますもんね。だから、その選択肢で田中を使って、で、なおかつ勝利にこう、まあ、当然、新井監督のおかげで、田中ファーストで勝ってるんですね。そうですね。どっちかというと勝ちゲーム使ってるイメージですね。後半ね。だから、ここら辺が、新井監督も、田中康介の使い方で大きいのは、田中が復調したんではなくて、私は田中は進化というか、自分の怪我等々で、できないことを捨てて、うん、できることも追求して、できることの中で、自分がやりたかった、イメージした、やっぱり野球選手ですから、打ちたかった長打が打てるようになった喜びを受けたのかなと。そうですね。はい。内野安打が嬉しい選手って、私ね、申し訳ない。そんなにいるとは思えないんですよ。そうなんでしょうね。重量に跳ね返るから、内野安打で出塁率がいいからやりたいので、嬉しいですってなるとは思いますけど、野球選手で、あんなゴロ、まあ、前田選手がイチロー選手にあんなゴロゴロがして何が楽しい。まあ、それ現実だと思う。そうですね。年俸に跳ね返んないな。はい。そうですね。うん、年俸に跳ね返って、すごい評価されるから、やるっていう。うん、ああ。本来的な楽しみとちょっと違いますね。私はちょっと違うんじゃないかなと思うんだよ。だ特にほら、イチロー選手が20億、30億の話。1、2億の話ではない額ですよね。そうですね。しかも、メジャーリーグで尊敬される選手になってるわけですから、そこはちょっと、全然次元のレベルが違うので、日本の、まあ当然、レギュラー取れるか取れないかの選手が何やんだって嬉しいって、え？ちょっとだいぶ違いますね。だったら、長打打って、打点取って、っていう選手がプロに行く、プロなんで、もう、そうですね、まあ、アマチュアで、スター選手たちがプロに、はい。ってるレベルだと思う。田中選手、そういう面では、すごく今、ちょっとね、表情を見てると楽しそうなんですよね。3連覇の時より。ああ、そうですね。はい、なんつうかな。純粋に野球が楽しいのかなって。だから、チームの貢献で勝つ。まあ、はい、そこのピースにはまる楽しさ、うん。それはある表情はしてたんですが、今なんか、前、俗に言われる大谷翔平等と、まあ、俗にいろんな選手で言われる、少年野球、はい
球をやってて楽しい時代の田中の表情に見えるんですよ、ね、なるほど。フォワードチームじゃなくて、まあそういうのゼロじゃないんですけど、そういうのやりたいようにやると、やりたいようにやって自分がチームに思考点できると、しかもこれは自分が失ったから得られた、そうですね、はい、失ってしまって貢献できない、もどかしさ、まあそのためにプロに入れてもらったもどかしさから、やっぱり野球ってこれをやると楽しいよねって、ホームランやっぱり嬉しいよねっていう。いやー、ホームラン嬉しくないばっかりないと思いますからね。やっぱり見てるとみんなホームラン打った時の表情は、盗塁成功の表情よりも、やっぱり生き生きしてるじゃないですか。そう。残念ながら。いやー、間違いなくそうと思います。はい。ホームスチール以外、はい、申し訳ないけど、ホームランの表情にかなわないんですよね、盗塁の成功を、はい、そうでしょうね、まあ、もしかね、してやったりの走塁の時はいいんですが、はい、そんなのって、まあ、3年に1回ぐらいじゃないですか、してやったりの表情、まあ、そうそう発生しないですからね。でも、まあ、ホームランだけはやっぱりどんな選手も、まあ、堂林選手もそうですよね、結果負けた試合でもそのホームラン打った時の表情は一番楽しそうですね、っていう。そうですね、これは現実かなというのを田中選手を見て思うかなと思います。はい、わかりました。塾長ありがとうございます。ありがとうございます。どうも失礼いたします。失礼いたします。チャンネル登録をしてもらうと励みになります。お願いいたします。